この電車は普通新静岡行きです。次は日比谷岡です。This is the local train for Shin-Shizuoka. The next station is Hibiya. 大佐、小児科、腎臓内科、透析医療の清水智恵クリニックへはこちらでお降りください。お客様にお願いいたします。車内は禁煙になっておりますので、ご協力をお願いいたします。まもなく日比谷岡です。お出口は右側です。ドアから手を離してお待ちください。多くの列車の間が広く空いているところがあります。お降りの際は足元にご注意ください。ドアが閉まります。ご注意ください。次は桜橋です。The next station is Sakurabashi. 清水桜ヶ丘、小田急に内腸カメラの大谷内科クリニック、内視鏡の大谷内科クリニックはこちらです。まもなく桜橋です。お出口は左側です。ドアから手を離してお待ちください。家の健康、家族の健康、ずっと守って52年。アリゲットのアウル、アリゲットのアウル。ドアが閉まります。ご注意ください。次は狐ヶ崎です。The next station is Kitsunegasaki. 電気のことなら藤本さんへ。創業68年。藤本さんは地域皆様のエネルギーの悩みをサポートします。女性技師によるマンモグラフィー撮影、乳がん、がん検診もできる外科、乳腺外科、消化器内科のエジリ東クリニックは新清水より徒歩5分です。笑顔が生まれるボーリング場、ここにあります。イオン清水店3階、狐ヶ崎ヤングランドホール。お客様にお願いいたします。お年寄りや体の不自由な方には席をお譲りください。また、車内での携帯電話のご使用はマナーモードに設定の上、通話はご遠慮ください。お客様のご理解、ご協力をお願い申し上げます。まもなく狐ヶ崎です。お出口は右側です。ドアから手を離してお待ちください。静電自動車学校へお越しのお客様はここでお降りください。ホームと列車の間が広く空いているところがあります。お降りの際は足元にご注意ください。
ドアが閉まります。ご注意ください。次はイカロメです。The next station is Ikebana. 不動産のよろしく相談所、長崎不動産。地域密着の強みで、不動産の売り買い、売買をサポートいたします。お客様にお願いいたします。あげくの乗車は、思われての相手のお願いいたします。総菜バスの乗り降りの方たち、コネリアスで便利な IC カード、ルルカをぜひご利用ください。まもなくイカロメです。お出口は右側です。ドアから手を離してお待ちください。ホームと列車の間が広く空いているところがあります。お降りの際は足元にご注意ください。ドアが閉まります。ご注意ください。次はサナリです。The next station is Sanai. Please change here for the Just Line to JR. 内科、消化器内科、糖尿病内科、総内科医院は草薙駅徒歩10分です。カレジオから上智大学で、上智大学から世界へ、国際人を育む上智大学教育系系統、静岡カレジオ幼小中高等学校はこちらです。めまい、医療エイジングケアは駅前タワーマンション2階、きれい体クリニックへご相談ください。お客様にお願いいたします。車内は禁煙になっておりますので、ご協力をお願いいたします。まもなくサナリです。キャストライン各路線と JR 線ご利用のお客様はお乗り換えです。お出口は左側です。ドアから手を離してお待ちください。女性医師による女性のためのクリニック、草薙駅前レディースクリニックがこちらです。ドアが閉まります。ご注意ください。次は県立美術館前です。The next station is Prefectural Art Museum. 県立美術館、県立大学、県立図書館へお越しのお客様は、当駅でお降りください。お客様にお願いいたします。事故防止のため、急停車することがありますので、ご注意ください。ま
まもなく芸術美術館前です。お出口は左側です。ドアから手を離してお待ちください。子供と大人の歯並びの矯正治療のアルファ矯正歯科クリニック前です。ドアが閉まります。ご注意ください。次は県総合運動場です。The next station is Prefectural Sports Park. 網戸病院ヘアドクター。美容室クワトロは駅からキックで2分。警察の防犯協会からのお知らせです。騙されないで。同志ロマンス詐欺。まずは相談を。さらに総合運動場用で使うお客様は次の県総合運動場駅でお降りください。お客様にお願いいたします。駆け込み乗車は思わぬ怪我をすることがあり、大変危険ですのでおやめください。事故防止にご協力をお願いいたします。まもなく県総合運動場です。お出口は左側です。ドアから手を離してお待ちください。ホームと列車の間が広く空いているところがあります。お降りの際は足元にご注意ください。ドアが閉まります。ご注意ください。次は古城です。The next station is Commission. これからの思い出を僕の家で作りたい。お風呂やキッチンリノベーション、副業ホームパンでお家のリフォーム始めませんか？火薬などの危険物は車内での持ち込みができません。不審なものを見かけましたら、運転士または駅係員にお知らせください。まもなく古城です。お出口は左側です。ドアから手を離してお待ちください。お降りの際は足元にご注意ください。整形外科リハビリテーション科吉村整形外科医院へお越しのお客様はここでお降りください。ドアが閉まります。ご注意ください。次は長沼です。The next station is Naga. 心のケア、物忘れ、認知症のご相談なら、溝口病院。長
川駅降りてすぐです。ストレスやお悩みで心が疲れていると感じたら、東静岡メンタルクリニックでお気軽にご相談ください。JR 東静岡駅フランシップへお越しのお客様は当駅でお降りください。まもなく長沼です。お出口は左側です。ドアから手を離してお待ちください。ドアが閉まります。ご注意ください。次は湯の五国神社前です。The next station is Yunok. 交通関係薬用で松宮前の五国神社。静岡工科自動車大学校へお越しのお客様はここでお降りください。静岡定期リバ料金は関節、脊椎外来、スポーツ整形、再生医療など脊椎外科の専門病院として早期治療、早期リハビリを提供しています。まもなく湯の木です。お出口は右側です。ドアから手を離してお待ちください。IT、経営、建築、保育、医療、社会で生き抜きたいすべての人に IT の力を。静岡産業技術専門学校はこちらです。ドアが閉まります。ご注意ください。次は芦名町です。The next station is Katsukacho. 綺麗な笑顔を作るプロになる。静岡県美容専門学校へお越しの方は芦名町駅でお降りください。東京昭和駅で土台にこだわった普段からの自然の街、秋の鉄道、新井船の整備をお越しの方はここでお降りください。お客様にお願いいたします。駆け込み乗車は思わぬ怪我をすることがあり、大変危険ですのでおやめください。事故防止にご協力をお願いいたします。まもなく芦名町です。お出口は右側です。ドアから手を離してお待ちください。ホームと列車の間が広く空いているところがあります。お降りの際は足元にご注意ください。早期に短期集中、365日リハビリを提供。R&O リハビリ病院グループはベルテックスシステムを応援しています。ドアが閉まります。ご注意ください。次は音羽町です。The next station is Otowacho.
正面2階、炭やサウンドキッチンまで。まもなく元場町です。お出口は右側です。ドアから手を離してお待ちください。元場町駅前の和上機の香川は、インディアナ両耳双葉線のオーダーメイドで、よし、青をとならなければ、3ヶ月返金可能です。ホームと列車の間が広く空いているところがあります。お降りの際は足元にご注意ください。ドアが閉まります。ご注意ください。次は日吉町です。The next station is 日吉町。学校工事、静岡聖火学園、静岡聖火幼稚園、静岡海星中学校、静岡海星高等学校はこちらです。あなたの夢、希望を国の教育ローンで応援します。詳細は日本放送のホームページをご覧ください。まもなく日吉町です。お出口は左側です。ドアから手を離してお待ちください。観光、エアライン、ホテル、ブライダルでおもてなしのその先に、静岡インターナショナルエアリゾート専門学校へお越しのお客様は、こちらでお降りください。ドアが閉まります。ご注意ください。次は新静岡終点です。The next station is 新静岡。Please change here for the Just Line or the Highway Express bus line. 新静岡駅中条口すぐ、ニキビ、アトピー、帯状疱疹など皮膚のお悩みのご相談、あの皮膚科クリニックはこちらです。本日は静鉄電車をご利用いただきありがとうございました。まもなく新静岡終点です。車内にお忘れ物のございませんようお知らせ願います。ジャストライン106線、高速線ご利用のお客様はお乗り換えです。到着の際、ドアから手を離してお待ちください。歯並びの矯正した治療は金、土、